おおジェイドそんな投げ入れちゃう。これ多分見てる方に伝わってるかわかんないんですけど、まあまあ風吹いてます。こんにちは、インクスレーベルオフィシャルスタッフの地球です。皆さんお待ちかね、 IRCT-SVTW-PE スペシャルとうとう発売になります。いやーちょっとねこれ結構ね苦労しました。コロナの影響もあってなかなか開発が進まなくて、そうですね、ようやくって感じになりましたね。足掛け数年、2、3年ですか。2、3年はかかっちゃいましたね。そうですね、うん、いやいよいよ発売ということで今日はですね、はい、視聴者のユーザーの皆さんにこの IRCT どんなリールなのっていうのを地球さんに解説してもらおうという動画でございます。はいはい。ということで早速なんですけど、うん、なんかそもそも IRCT なんで開発したのっていうところから教えてもらえますか。はいはい。ね、多分ベイトフィネスが本格的になったのってこのちょうどサビアサビオが発売された頃だと思うんですよ。はい。で、あの頃って一時期はね、すごくこの周りでもベイトフィネスを使ってライトゲームやろうって人がドーッと増えたんですね。でも実際にこの動画とかを見ていてもオーバーヘッドで思いっきり投げてる人って実はほとんどいないんですよ。確かに。あのこのふわっという感じで投げたりとか、うん、サイドキャストで投げたりとかっていう人がほとんどじゃないかなと思います。でもそれってなんかやっぱちょっとおかしいじゃないですか。はいはいはい。本来ねベイトって普通にオーバーヘッドで投げるものなのに、じゃあなんでベイトフィネスだけそんな感じで投げるの、うん、って感じになって、まあそれの原因っていうのが、まあ、バックラッシュなんですよね。バックラッシュしちゃうからそのような形に投げてる。だからここからはリズムでこのリールの糸とその投げているルアーの種類といったものの組み合わせによって、うん、このバス用のタックルとブレーキの効き方っていうのはどういうふうに違うんだろうっていうことを、まあちゃんともう物理学的に考えてどういうふうにそのブレーキの効き方っていうのは変わるかっていうことを考えて、で実際にそれをブレーキの効き方っていうのに反映していった、うん、でそれがその今回のここに入っているブレーキシステムの、開発につながっているわけです。うん、なるほどなるほど。あの視聴者の皆さん、このスプールのですね、 IRCT のスプールの詳しい、今地球さんがお話ししてくださったところは地球さんが書いたルアーニュース R さんの記事にもあるので、はいはい、ぜひ概要欄に貼っておくのでそちらも合わせて読んでいただければ幸いです。それはあれですよね、やっぱラインが基本的にはまあやっぱり P ラインを使うっていうのが前提ってことですよね。そうなんです、そうなんです、うんうん、P ラインで、ね、それも、0.85 ぐらい私たちをメインで使ってますけれど、うん、そのあたりが、使った時にちょうどよくなるぐらいっていうのを、うん、考えてやってるんで、うんうん、そのセッティングで今後もう道しるべ的なものになればいいなと思ってちょっとやっています。うんうんうん、やっぱりあれですよね、まあ、ライトソルトのでベイトを使おうっていう時ってのリールっていうのがそもそもバス用に作られてるんで、やっぱりあのモノフィラメント系のラインを前提にしたブレーキセッティングになっているんで、それをやっぱライトソルトでメインの PE にドンピシャで合わせたブレーキセッティングになっているという感じですね。あのライトソルトのベイトやり込みまくってるよっていう人だけじゃなくて、これからやってみたいなっていう方もぜひ、これからやってみたいなって方、うん、投げてもらいたい。あとはそのどうもうまくいかなくって諦めちゃった人、あーなるほど、再度手に取ってもらいたい。うん、なるほど、そんな思いがあります。ですね、今回の IRCTSVDW このブレーキシステムにすごくこの特徴があるわけなんですが、はい、シビアなセッティングになってるんですよ。ここのローターのところなんですけれど 0.05 ミリ単位で調整してます。おお、ほんの薄い和紙さ1枚で特性がかなり変わってしまうんですよ。それぐらいのレベルで調整しているので、本当にここのゼロアジャスターの部分の調整っていうのが大事なんで、うんうん、ぜひともここのところは気をつけていただきたいなと思います。あのベイトリールだとちょっとカタッとさせてぐらいで使う人もいるじゃないですか。そうなんですよね。だけど IRCT の場合だともうカタッとしないジャストのところを、はい、に調整してまず調整してもらうのが一番ということですね。そうなんです。ですからこれは説明書に従って
調整していただかないと本来の性能が出ないから、事前にその日使う前に必ずそのガタがないかというようなところを確認して使っていただきたいなと思います、うん、ありがとうございます、はい、ではこの IRCT 地球さんに実際に投げてもらいますので、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ実際にキャストをお願いします、はい、まず何からでしょうか。まずは SPM75 ですね。はい、 7g ぐらいだったかな。そうですね、うん、で今回 P ラインは 0.85 50m 巻いてます。はい、ロッドはサビオです。はい、今ブレーキのダイヤルはいくつですか。6になってますね。6ですね。はい、はい、結構強い向かい風になってます。はい、おお、飛んでますね。飛んでますこのフルキャストの気持ちよさっていうのをぜひ味わってもらいたいなと思ってますね。そうですね、こればっかりはぜひちょっと投げていただかないと。はい、ロッドもね、このサビオとかすごくおすすめなんですよ。おお、フルキャストできるとロングロッドのメリットっていうのがすごく生きてきます。確かに、サビオは 7.9 フィートですよね。そうです、 7.9 フィート今までね、思いっきり振れないとロングロッドってね、なんかこう感度も悪いしあまりいいところないんじゃないかなって思ってるかもしれないですけど、このロングロッドをフルキャストできるともう明らかにね、短いロッドよりも遠くに飛んできますんで。なるほど、ぜひともね、この IRCT とこのサビオの組み合わせすごいおすすめなんで使っていただきたいなと思います。お次は何でしょうか。編み込んでいきます。はい、 3g ぐらいですかね。結構ね、空気抵抗が大きくって、今回の向かい風の状況でフルキャストってね、まあかなり難しいんですよ。確かにそうですね。はい、なんでブレーキは8までやりました。はい、余裕のフルキャストですね。はい、今までってこうやって強くした場合ってブレーキが途中で引きずられる感じになったりとか軌道が曲がったりっていうようなことがあると思うんですけれど、 IRCT に関して言えば強くしても要は飛距離が落ちた分そのまま自然にブレーキが強くなる感じなので、感覚的にはさっき6で投げたって言ったけど全く変わらなくて、ただ飛距離だけが違うみたいな、そんな感じになってます。なるほどなるほど、こういうブレーキ特性を作りたかったっていうのが今回のリールの特徴になりますね。ジェイドを投げてます。おお、 2.2g みたいなところですかね。これはですね、僕も今までのそのサビやサビオとかで投げるとき、ジェイドはちょっときついかなって思う、思ってるよね、うん、軽さでしたね。で投げてもまあ前には飛ぶんだけどみたいな感じだったじゃないですか。あ、そうですね、そうそう、思ったところに投げられなかったりとか、うん、思いっきりは投げられなかったりとか、うん、みたいな感じなんですけど、ブレーキはさっきの編み込んだ同じで8。もう8のまま、8のままいきます。おおジードそんな投げ入れちゃう。これ多分見てる方に伝わってるかわかんないんですけど、僕と地球さんに向かって今まあまあ風吹いてますね。だから 2g の、うん、でありある 2g のプラグであるジェイドがそんだけ投げれるということであれば、これってもう普通に投げにくい方の代表格みたいなやつですからね、うんうん、なかなかちょっとスピニングじゃないと思っちゃう方も多いと思うんですけど、多分これが投げれれば普通にジグヘッドワームの方がずっと飛べやすいんで、これより軽いやつ、まあ、そうですね、うん、全然投げやすいですね。なんで 2g のプラグもいけちゃうっていう感じですよね、うん、多分これでこのリールの投げやすい幅は多分視聴者の方にもよく伝わるんじゃないかなと思うんですが、
じゃあちょっと、ロットも変えてやってみましょうかね。はい、はい。では、今度は、セーラー使って投げてみようと思います。SPM75 を投げます。はい。セーラーってね、多分、オーバーヘッドで投げるとなかなか投げにくいなと思ってる人多いんじゃないかと思うんですよ。ああ、確かに、スリークォーター気味になんか、サイドとかでね。サイドとか、スリークォーターとか、アンダーハンドみたいな。わりかしこのトリックキャスト用に、反発力を強めに作ってある分、一般的なそのベイトフィネスリールを使って投げた場合って、ちょっとね、最初のキャストのリリースの瞬間に、バックラッシュが発生しやすい感じになっちゃってると思うんですよ。うんうんうん、で、そういうところで、果たして IRCT だったらどうかっていうのをちょっと見てもらいますね。はーい。お願いします。おー。もう、かなり、気持ちよく飛んでくれますよ、本当に。余裕ですね。余裕です。じゃあ、ちょっとワンハンドキャスト。私ちょっとね、苦手なんですけど、ワンハンドキャストで投げてみますね。おお、ボートで投げるときってやっぱりね、ワンハンドのオーバーヘッドキャストがうまくいかないと、なかなかその使う場面っていうのが減っちゃうんですよ。確かに。あんまり上手なキャストじゃないですけどね、ちゃんと飛びますんで。あんだけ飛びは大丈夫。十分釣れる。いいですね。ボートとかだとね、うん、その自分の体の前とか頭上ぐらいまででこうヒュッて片手で投げられるって結構できると楽ですもんね。はい。スピニング的な投げ方がある程度できないと、うん、やっぱボートって難しいんですよ。確かに。ええ。その点がやっぱこれは、うん、コンパクトな振りでもちゃんと飛んできますんで。うん、ただこのIRCT って、まあ要は、普通に投げれば、きっちりバックアッシュ内で、投げてしまえば飛んでってくれるんですけれど、うん、1点だけ、後ろのキャストの時のため、これだけはちゃんと丁寧にやらないと、他の理由と同じようにバックラッシュしちゃいます。うんうんうん。さすがに、ベイトリールはベイトリールなんでね、というとこですね。そうなんですよ。うん、基本的な正しいところ、ちゃんとその、うん、ロッドにウェイトを乗せて、うん、で、その反発力で投げるっていうところだけは変わらないので、うん、そこのところをきちんと練習してもらえれば、あとはその途中のサミングみたいなところの難しいところはいらないっていう感じですね。お次は何でしょう？あ、ジェイド出しました。鬼門のジェイドです。ジェイドです。さすがにね、うん。これ、ちょっとしたミスでも多分、バックラッシュしちゃうと思うんで。あれですよね。長いさっきのサビオ、うん、ロングロットと違って、このショートのでってなるとまたちょっとね。違うんですよ。違いますよね、うん。やっぱりロットの反発力というか、ストロークが取れないんで、うん、加速が少し急になる分、バックラッシュはやっぱしやすくなっちゃいますね。うんうん、さあ、どうなるのか。ちょっとブレーキを今度急にしてみましょうか。おお、綺麗に飛んでく。ブレーキ一個一個の差がいい意味で少ない分、そうなんですよ。微調整が効くんですね。はい。これって本当に、従来だったら効きすぎて止まらなくなっちゃうっていうようなところも、うん。本来のそのルアーの飛距離のところで綺麗にブレーキが効いてくれるんで、うん、一段階強くした程度だったら十分使えます。状況が変わらなければ、もうほとんどブレーキ調整あとは本当にいらなくて、うん、6なら6でその日もうほぼそれだけでできちゃうみたいな感じにはなりますね。まあ今あれですよね、このジェイド君だから、調整が入ったっていう感じで。そうなんですよ。アミコンとか、じゃあアミコンと、例えばアミコン HS とか、
そこから SPM にしようぐらいだったら、もうある程度セッティング決まっちゃえばっていう感じですよね。SPM65 からアミコンぐらいまでの範囲を使うという、まあ要は標準的なメバルプラグを使うっていうぐらいだったら、一、うん、回ブレーキ設定を決めてしまえば、うん、ほぼそのまま投げることができます。極端に重さを変えるような場合になったら、調整してくれれば、うん、そこでベストなセッティングが出るっていう感じになりますね。なんでこういきなりね、2グラムぐらいの、しかもプラグとかにチェンジしようっていう時だけちょっといじってみてねって感じですね。そうなんです、そうなんです。今、早い話、3倍ぐらい重さが違うものを投げてる してるんで、うん、本来だったらそもそもベイトタックル自体を変えるようなレベルの差なんで、そうですね、はい、うん。リールをね。なのでまあ、それだからちょっとブレーキ調整は必要ですけれど、本当にその、普段使ってる範囲内でやる分には、ブレーキ一旦決めれば、ほぼそれで投げられる。みたいな感じになります。うんうんうん、今は向かい風ですからね。多分これが。そうなんですよ、うん。お伝えし忘れていたかもしれないですが、ジード2グラム向かい風ですからね、これ。これが本当に無風とか追い風だったら、うん、もっと飛距離思いっきり出せますんで、うん、厳しい状況でも、ちゃんと投げられる。しかも、ね、かなり自然な感じに投げられる、うん、っていうのが重要ですね。ありがとうございます、はい。今ずっとオーバーヘッドキャストのオーバーのフルキャストをずっと実演してもらったんですけど、はいはい、うん、あれですよね。あの他のサイドとかアンダーで投げるときにちょっと気をつけてほしいポイントがあるんですよね。そうなんですよ。今までだったらそのブレーキがストーンと抜け落ちる部分、そこでも適切なブレーキが効くように設定してある関係で、サイドとかアンダーで投げるときっていうのは、ブレーキを1段階か2段階落としていただくとちょうどいい感じになります。うん、なるほど。ええ。じゃあちょっと投げてみますね。はーい。アミコンの3グラム。さっきだと8ぐらいで投げてちょうどよかったんですけど、今は6に設定してます。はーい。非常にスムーズに投げてくれる。めちゃめちゃ風吹いてますけどね。これをちょっと今度8にもう一回戻してやってみます。はい。今6だったんですね。もちろん投げられます。うん、ただ、例えばボートとかで投げた時に、この状況でやると弾道がね、浮き気味になるんですよ。ああ、なるほど。ええ、下から振り上げたときに、ブレーキが強めに効いちゃうと、ちょっとね、弾道が浮いちゃうんですね。あうん、で、例えばその、ボートで、バースの下に打ち込みたいようなときに、思ったよりも、その、弾道が浮いて、バースにぶつかってしまうようなことが発生しやすいので、うん、ブレーキを一つか二つ落として投げてもらうと、低い弾道でスーッと伸びていってくれますので、ぜひこれはちょっと実際に現場で試してもらいたいなと思います。はい、地球さん解説から実演まで、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。いやーなかなかこう具体的な使い方、セッティングのイメージとかが湧きやすくはなったんじゃないかなと思いますけど。うん、はい。まあとにかく今まで投げたいと思っていたものをより簡単に投げられると思っていただければいいかなと思います。うん、そうですね。はい。3月にはあの各地のイベントでも展示しますので、ぜひそこで見ていただけるといいなと思います。あと今年まだいろいろ決まってないですけど、いろいろね試投会だったり、ね、ちょっとね投げれるところとかのチャンスがあったら、ええ、ぜひあのご案内をしていきたいと思います。じゃあ今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。